2024年おめでとうございます。矢心です。今回はエンジンや燃料に水を加えた製品事例と特許の調査を行いました。中の人は専門家ではありません。多少のガバは許してね。この動画に陰夢要素はありません。はい。用意スタート。最初の実施例はジャパンエンジンコーポレーション様の総浄水噴射技術です。燃料ラインに水と燃料を交互に注入することでシリンダー内に水を噴射。燃焼温度の低下で窒素酸化物発生の低減に効果があるとの説明です。乳化剤や可溶化剤は不使用。専用の水注入ポンプで燃料ラインに水の割り込みを行います。水添加率は1対1で窒素酸化物を 80% 低減。燃費も 5% から 10% の向上があるようです。心臓エンジンで専用設計が条件の技術です。総浄水噴射技術は異種燃料の混合噴射に使えるので今後に期待です。次は2011年頃から4年間の実証実験が行われた技術。川崎重工業様のケイコスの水エマルジョン燃料です。ケイコス自体は4つの技術の複合です。水エマルジョン燃料はその一つと言えます。ケイコスに関して加水割合情報は見当たりませんでした。推定ですが最大の加水量は28%程度と思われます。乳化剤は不使用。機械的なホモミキサーやホモジナイザーなどで水滴を分散させているようです。燃料リターンは専用ドレンタンクを設置。ドレンを先に使用することで油水分離前に燃焼させているようです。燃料噴射周辺は既存品と同じですが、エマルジョン燃料製造部分が追加になります。ケイコス派新造及び新規設計のエンジンに適用される技術となります。ディーゼルエンジンに水噴射を行う学術研究は多く見られますが、船舶で実用化が多いようです。次に特許関係の調査結果です。特許調査は独立行政法人公用所有権情報研修館の特許情報プラットフォーム J プラトパッドを利用しました。J プラトパッドは特許庁のデータベースを参照しているとのこと。特許検索を無料で使える有用なサイトです。J プラトパッドは学術文献の検索も可能ですが、掲載件数は少なめです。無料の学術文献検索には Google スカラーまたはサイニーリサーチを利用すると良いでしょう。特許実用新案検索の国内文献でキーワード検索を実施。検索範囲を全期間で行いました。検索の結果、日本国内では合計1615件がヒットしました。検索は特許が執行しているものや現在審査中も含む件数です。1615件の中から特許が有効なものを抽出した結果、170件に減少しました。特許が無効なものは年金不能での特許権消滅も多い印象でした。矢心が特許有効な170件を斜め読みで読んだ結果、機械的な水の分散方法63件。可溶化剤乳化剤による水の分散方法34件。エマルジョン燃料や水の噴射方法7件。エマルジョン燃料が無関係29件。エンジン無関係燃焼装置運転方法等37件でした。この170件には動画冒頭で解説したジャパンエンジンコーポレーション様や川崎重工業様も含まれます。この中で代表的な特許を深めに読み込んでみました。
界的な分散の代表として、オクテック様の流体混合装置及びエマルジョンの調整方法を紹介いたします。本特許はベンチュリーの圧力差やポンプの気液先端で発生するファインバブルを用いて乳化させる技術と見えます。矢印の部分でファインバブルを発生させているようです。ファインバブルを含む水滴は表面張力が低下するとされています。ファインバブルを含む水滴は表面張力が低下。水の表面張力が下がることで乳化状態が安定化されていると解釈しています。加えて、ファインバブルは油滴の表面で界面活性剤のような振る舞いをします。ファインバブルが油と水の間に入ることで、乳化を安定させる存在なのだと思われます。ファインバブルをエマルジョンに活用した特許は本特許のみと思われます。乳化剤の代表として、三好油脂様の乳化物の安定化方法及び乳化物とそれを用いたエマルション燃料を紹介します。三好油脂様の乳化剤は高化肥マシ油脂肪酸エステルを用いており、論点が高く、高温側で性能維持が特徴です。実際に摂氏60度まで加熱しても分離しないのは加熱が必要な油脂や重質油には有用です。本特許では実際にディーゼルエンジンを動かしてスモーク量や窒素酸化物を評価しています。乳化剤の添加量は 0.1 ウェイト%から2.0 ウェイト%。短時間で消費するエマルション燃料なら添加量が少ないことは良いことと思います。さて乾燥した感想ですが、特許調査に疲れました。現在実施中の可用化剤は既存エンジン向けの研究です。趣味レベルの個人研究なので続報は気長にお待ちください。本実験を応援していただける方は高評価低評価チャンネル登録をお願い申し上げます。次回、含水燃料で燃費検証の予定です。続く。